ここは、ベトナム鉄道、南北線の終点、サイゴン駅を出て一つ目の踏切です。サイゴン駅付近の配線を見てみましょう。先ほどの踏切は、駅と車両基地の間にあり、営業列車は1日8往復ですが、入れ替えのたびに車両が通過するため、使用頻度が高い踏切です。車両基地の様子を見てみましょう。線路脇の道から、内部の様子や、入れ替えの様子を見ることができます。